本当に乾かしただけですかという質問があったので、その様子をご覧ください。ビフォーの状態はこんな感じ。矯正は約1年ぶりです。今回は伸びてきたところのリタッチ矯正がメインです。毛先は毎日カールアイロンなど使っていたので熱焼けを起こしています。その部分は後ほどカットしてあげます。